T73 ペンライトありがとうございます。いっちゃんさんペンライトありがとうございます。さあキャンドルめっちゃいい匂いするんですよ。これこんばんは。こんばんは。フォローしました。初見。ひそさんありがとうございます。黒いからさ、すごい白飛びしちゃう。でも寒いんだよね、シンプルに。こんばんは。寒い。手が冷たいな。動いちゃうよね、音がね。ちょっと待って。暖房はね、まだつけてない。だからあんまりなんかその暖房まだいいかなみたいな。いたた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 。そう。暖房はまだねいいんですよ。つけなくても。なんかそこまで寒くないみたいな。いたたたたたた。つけるまでもないんですよね。別に我慢できる。え、だって今日全然あったかくない？最近のとこ、最近のな気温とか考えたら全然いけちゃいますね。私でも基礎体温が高いから末端系は冷えるんですけども、手とか足とかは。そうけど、ここは冷えるんだけど、基礎体温が高いからさ、全然頭ぐらいに行ったから、なんか今の状態は全然わかんないです。はーい。ちょっと。こんばんは。
夢見るもね、最近ちょっと、まあ、公園のね、公園の、公園のさ、周年とかもありましたし、いろいろレッスンとかも、ありましたので、そうなんですよね。そうあったから、そう編集がね、編集どころじゃなくて普通に、そう編集とかしてる暇がなくて、そうそう、まあ本職じゃないんでね、 YouTube が本職とかじゃないんで、そうなんですよ。だからちょっと急がないと。違うな、これだ。さやたんさん、ハートありがとうございます。なんかついてる。ついてるじゃん。いや、なんかついてたね。そう、でもすごい今回はちょっと長めの動画になりそうで。あれ？ご帰宅も？こんばんは。どうもどうも。よっこらしょ。ちょっと本が邪魔だね。本。本を最近、ボキャブラリーを増やそうと思って、本を読むようになりました。あと、普通に単純に、ずっと本読みたかったんですけど、すごいずっとなんて言うんだろう、舞台が合ってたりとかしたので、その間はね心に余裕がなくて、もう本当に なんて言うんだろう、そういう時ってさ、私はもうあの舞台の時はあれなんだっけ、あのオプナイみたいな感じの時はね、アンサンブルとかなのでセリフがちょっと
あってっていう、ちょっとあってちょっと喋ってでっていう感じなんで、あんまりあれなんですけど、ダンレボ、ダンスレボリューションってもともとある予定で今は延期になってる舞台があるんですけど、そういうそっち系それをね、私主演をさせていただく予定だったので、もうずっとあの録音した音声というか録音したのをね聞いたりとか台本を読んだりとかしてたんで、そう、本を読む前にまずね完璧にしないとなと思って、そうなると心に余裕がなく、本を読んでる余裕がなかったですね。そうで、だからずっとか、買いたいなとかなんか見たいなとか思ってたけど、そうそう、だから舞台終わったので久しぶりにちょっとなんか見たいなと思って買っちゃった。これは、ん？これは、なんて言うやろ。文庫本？文庫本サイズの、あ、私小説読みます。そう、でも小説は本当に面白そうだなっていうやつじゃないと、あの、なんて言うんだろう、読もうって思えなくて、なんて言うやろ。本当に読みたいやつじゃないとさ、読み進められないじゃん。そう、だから面白そうだなーって思った時に買って、でそれを読んでます。そうそう、本もいいよね。作家さんはどの作家さんが好きとかないですね。でもそうそうそう、書店って書店で、あ、これ面白そうと思ったのを買うんですよ。そう、でも七月貴文さんっていう方がいらっしゃるんですけど、ケーキ王子のスペシャリテとか、うーん、僕は昨日の君とデートするってやつとかを書いてらっしゃるので有名な方なんですけど、待って、ケーキ王子5巻まで出てんだ、マジか。そう、七月さん、の100万回生きた君っていう小説がすごい気になってます今。でもこれ一個読み終えないと買わないという、小説はね買わないっていう自分の中の規定があるので、そう、小説はねいろんなの読んでみたいんだよね。なんかよく分かんなくて、どんなのがいいか。
だからあでも表紙買いしたのはありますね。何買ったっけ、なんか隠し事っていう本買いましたね。でも読んでない、読みたいと思った時にちょっと読もうと思って。あれはね、でも普通に小説も読むけど、最近はあのなんかこうなんて言うんだろう、それこそこう、まあ、大学生のうちに読んでおいた方がいい本とか、大学生のうちに読んでおけばよかったなっていう本をあの人生の先輩方がねまとめてくださってるんですよ、インターネットに。そうそう、だからそれとかを見て、未来イソップ、なんだそれ。ゆきたんさん、雪の結晶ありがとうございます。そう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 、そう、 T シャツに使う、もうこれは私の部屋着です。これね、横ちゃんの生誕ロンティー、ロンティーはね最高なのよ。これなんて読むんだろうな、あのさ、ミツバチとトウ、なんて言うんだろう、ミツバチとさなんちゃらっていう本ありますよね、遠雷、ミツバチと遠雷っていう本気になってる、すごい。これです、これ。ツバチと遠雷。こういうやつ。これもね、すごい気になってるんです。そう。これも、あの、たまに、大学生のうちに読ん、なんていうんだろう。読むのもいいやって。そう、夜は短し歩けようとめがめっちゃ出てくんの。なんかすっごいおすすめですみたいな。だからめっちゃこれ一番気になってますね今。そう。あとでもネットの口コミとかをよく見るかもしれない。ネットの口コミでどういう、なんていうの、どういうお話かをさ、あと後ろの文だけでさ、なんていうんだろう、把握して読むんじゃなくて、普通にどんな、ちょっともうちょい長めのあらすじみたいなのを見て面白そうだなって思ったら買いますね、いつも。うん、隅野ゆりさんのまた同じ夢を見ていた気になってる。隅野ゆりさんも私好きなんですよね。なんか無意識に買ったら隅野ゆりさんだったみたいなことがあるのよ。なんか表紙がいかな、私隠し事持ってるからね。隠し事っていう本、これは隅野さんです。そう、石広さん、なんだっけ、ペンライトありがとうございます。そうそう、ペンライトがたくさん集まって20万ポイントになったらクリスマスチキンだっけもらえるよっていうキャンペーンですね。あとね、これも気になってる、これ伊坂幸太郎さんっていうのかな、この砂漠ってやつ、これもめっちゃ気になってて、
これすごい悩んだこの前な買うときに。イソップ、あ、イソップ童話のパロディ、ね、食べね、私たちが知っている結末たちが見れば、あ、そうなんだ。そう、伊坂幸太郎さんっていうお名前はね、いつも見るのよ。けどね、わかんないよね。そう。これは？なるほどね。いや、表紙買いもいいよね。あとはね、でも私はその小説もすごい好きなんですけど、そう、小説はね、よくあので持って行って電車で読んだりバスで読んだりっていう、その空き時間に読んでます。そう、町田園子さんの52Hz のクジラたち。町田園子さんって有名な方ですよね。なんか見たことあるもん。クジラたちってやつも見たことあるかも。なんかあのサイトで見て出てきたかもしれない。うん、じゃあなんかおすすめの小説みたいな。そうが早すぎるもん、読んでみて。いいよね。ちょっと待ってね。でも本屋さんで気になるパターンも私はよくありますね。まだね、パソコンいじってますよ。文庫本は、いや、文庫本はさ、持ち歩きやすいから、電子より紙媒体、やっぱ電子書籍、まあ、なんていうんだろう、電子書籍というかってあるじゃないですか、言われるもの。まあやっぱスマホでも読めるし、正直スマホでも読めるし、なんならなんとかブックス、なんかアップルブックス、なんじゃろう、普通にブックス、ブックっていうやつで、銀河鉄道の夜読んだりとかはしてますけど、
そうそう、昔の作品はもう読み放題なの、結構。夜中の星とか。ですけど、やっぱブルーライトをこう浴びちゃう。ブルーライト浴びるし、もうパソコンでえらいこと浴びてるので、さすがにあんまり、もうなんか充電も減るし、と思って。そう、充電減るの嫌なんですよ。嫌だと思うけど、みんな充電減るしさ、紙のがゆっくり読めるというか、なんていうの、目がこう目、そ紙のが目が使いにくいかもしれない、私は。そうだ、あとは紙だとさ、あ、じゃあこの電子書籍だと、小説とかだとさ、なんか買ってさ、でなんかバグとかでなくなったりとかしたら嫌じゃん。やっぱね、電子系というかインターネット系はね、そういうのがあるので、なくなっちゃったり、スマホなくしちゃったら終わりだしと思って。で普通にまたさ、なんか LINE、 なんて言うんだろう、この本を読んでる最中に何かスマホでこうメッセージを送ったりとかができたりとかするのでね、紙だったら。そう、あとなんか読んだよっていうあれにもなるし、わざわざこうインターネットの なんていうの、まあアプリとかもあるかもしれないけど、その中からさ作品を探すよりはこう本単体で持ってて好きな時に読めるようにしたいなって。これはあの火花やで、これは火花やで。でもそう、私だから本当にちょっと本当に小説とね、たくさん読もうと思って。いや、そう、移動の時とかさ、やっぱ電波も悪かったりするじゃん。電波悪いとさ、なんか次に読み進められなくてイライラしたりとかするじゃん。そう、電波が悪かったら何もできないからね。だからそういう面も、そういうのも含めてこう、まああのこのエアポッツのあのノイズキャンセリングをして私もうほぼノイキャンをずっとしてるんですけど、そう、大きい音が苦手なので、機械音とかが、とか車の走る音とか電車の音とか苦手なので、だからずっとノイズキャンセリングをして、でめっちゃ白飛びするやん。ずっとノイズキャンセリングをして、で、スマホと連携してね、ここ連携してあのクラシック流したりとかしてます。今でも何聞いてるっけな、最近本当にいろんなというかね、系統、好きな系統があるんですけど、その系統をいろいろ聞いてます。リクソとかさ、マカエンとかサウシーとかさ、あっち系あっち系、羊文学とか寝癖とか、そっち系。クラシックでも普通になんかその落ち着くクラシック聞くの好きなんですよね、普通に。で私すっごいあれ探してるんですよ、なんか小学校の時にさ、掃除時間に流れてたクラシックのを知りたいんだけど、全然わかんなくて。そう、なんかチャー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 ラッチャってするんだけどさ、チャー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 
知ってる人いないかな、クラシック好きだよみたいな人いないかな。外部の音が全然もうほぼ聞こえないです。ほぼっていうか、まあ、聞こえるっちゃ聞こえるけど、さすがにさすがに聞こえるけど全然違います。そう、聞いたことあるよね。でもなんか探しても全然出てこなくて、あれすごい好きなんですよ。そう、あとはでももうな、クラシックはな、何好きか間違えた、どこらせどこらせ、見せた、私ね、春って曲が好きなんです。春って曲があるんですよ、あれも好き、ペールゲン、ペールギュントっていうのの朝っていう曲もすごい好きです。あ、ガチか、ちょっと待って、そう、ペールギュントの朝っていう曲もすごい好きなんです。あとはね、何が好きか、朝色の髪の乙女っていう曲もすごいいいですよ。そうそう、ちょっと待って、電車がホーム入ってきても気づかないね、まあ、それは気づくかな、さすがに。でもね、あの本当にめちゃめちゃキャンセリング甘い色って読むんだこれ、なんかキャン、なんていうの、ほぼ聞こえないよね、なんかさ、すごいなと思う。うん、なんかあの、なんていうやろ、もう最初はちょっと苦手だったんですよ、ノイズキャンセリング。そう、ノイズキャンセリングを経験したことある人はわかると思うんですけど、あの山に入った時にさ、あのここがもうワーンってするイメージ、あれになるんですよ。そう、だからちょっとうわと思ってたけど最初はね、けど音流したら全然、音流したら最強。あ、すごい出るんだ、キラリさんありがとう。その耳が詰まる感じあのになるんですけど、全然ね慣れる。最初ちょっと驚くけど、そのなんていうんだろう、もう人生で経験したことないものを耳につけるから全然あのすごいね驚くんですけど、でもね、あの家族みんなでね驚きました。そう、私これいつ買ったっけな、なんかいつ買ったか全然覚えてないんーけどね、何で買ったかも全然覚えてないんだけど、タンブルかな、確かタンブルで買って、確かで、ノイズキャンセリングがねある、まあ、プロを買おうと思ってプロ買ったんですけど、あ、普通に AirPods Pro、 そうで、こう、まあもうこっからこうやって耳にこうやってねつけるだけでもうつながるんですよ。そう、あ、今充電ないって言われた、今勝手にパソコンにつながったって感じ。そう、そうなんです、めっちゃいい、ノイキャンも変えようと思ってる、すっごいいいですよ、普通のイヤホンにも出れない、本当に
本当にそう、普通のイヤホンにはね戻れない私は。そう、すごいうちの家族で盛り上がった一品です。一品です。自分は iPad 使ってるから設定しないとつながる。どういうこと？あ、 iPod ね。ソニーの3万ぐらいのノイキャン買おうかと。ソニーもあるんだね。そう、私はもうこれが良くてこれにしました。すごいね、すごいよね。あ、ソニーの人いますよ。聞いたらどう？聞いたらどう？なくさないように気をつけてね。まあでもこれは、なるほどね。Android だったらソニーの方が使い勝手がいいのかな。iPhone とかだったらね。え、なんなんなん、びっくりした、びっくりした。17期オーディション受けたいけど親に配達されたから参った。すごいやりたい思いを真剣に伝えてみたらいいと思うよ。うん、親御さんは多分ね、将来やっぱりね、なんて言うんだろう、アイドルって非現実的じゃないですか。そう、非現実的だからやっぱちゃんと就職してっていう、ちゃんと就職してっていう人生をね、なんて言うんだろう、ちゃんと就職してこう自分が将来、自分の子が将来困らないようにちゃんと大学にも行かせてみたいなっていうね、ちゃんとねしてあげたいなっていう思いがあるから多分反対して反対すると思うけど、そうけど本当にやりたいと思って本気で受けようと思ってるなら本当に受けたいって、自分の人生も一度きりだから受けたいですって見た方がいいと思うよ。本当に受けようと思ってるならぜひぜひぜひ。大丈夫、そう、ごく一般の親の皆様はね、自分の子供の夢は応援するする、全力で応援するぜっていうご家庭がほとんどだったのでって、なのでいいと思うよ。そう、私はもう人生一度きりがテーマなんで、そう、それあとは人とあなんか同じことをやりたくないっていうのもあったし、そう、人となんか人と同じ人生じゃつまんないなって思って、そう挑戦してみたし、そういうのもあるので、そうね、親御さんもすごい大変だと思うけど、本当にやりたいんだったらいた方がいいよ。やって やらない後悔でやってからの後悔がいいからね。うん、やらなくて後悔はしたくないよっていう思いと、本当にやりたいって気持ちを
ぶつけてみて、それでもダメだって本当にもう押せば折れるから大丈夫うん、人間押せば折れるから大丈夫。まあね、いろんな事情があるとは思いますが、ダメって言われたら、じゃあなんでダメなのか、なんでダメなのかを聞いたり、そう、何回も本気で言ったら本気度が伝わるんじゃないかなって思う。うん、だってね、言うてやりたいこと見つけたりしたら自分の人生なんで、例えば AKB に入ったとしても本当にこの仕事をやりたいとか、例えばじゃあ服を作りたいとか、服を作りたいとか、こういうことを仕事をしてみたいっていうのが本気でやってみたいって思ったものがあったら、もう卒業してそっちを挑戦してみればいいわけですし、挑戦ですからね、挑戦ないと成功がないですから、頑張って。まあね、イージーモードよ。人生イージーモードでいきましょう。私の脳はもうすごい簡単にできてるってそう、だから例えばこのオーディションがダメだったとしても、ダメだったじゃなくて、そのなんていうやろ、オーディション、ここには縁がな、ここには行ったらダメだよっていう、ここにはここじゃなくてあなたは違う場所があるんだよっていうのを神様が多分教えてくれてるんだと思うから、それは別の道をちょっと挑戦してみて、そこで手応えがあったらそっちに向いてたよってことだから、それはそれで全然いいですし、そう、そうそう、全部神様のせいにしな。ポジティブ大事。ちょっとあれ、おーい、動いてないぞー、こっちかな、あーまいがーし、そうそう、そっちにはご縁がなかったってことだけなんで、花歌アプリで検索したんだけど全然出てこなかったのよ。それがそういうことなのよ。だから行きたいように行きましょう。挑戦が大事です。皆さん運命が定まってますからね。いつ入って、いつ卒業して、いつ誰と出会って、いつ結婚して、いつこの仕事についてっていうのは全部ちゃんとできてるんですよね。だから心配しなくていいよ。やれるだけやってみようぜ。グッドラック。
最後でガーンってダサさが増すやつ。グッドラックやばい。運命、私は最近もあの私は最近全部神様のせいにしちゃってるんで、ごめんなさいって感じなんですけど、はい、神様のせいというか、なんて言うんだろう、全部ね、そういう運命だと思って、だからそのな、どういう意味かなっていうのを考えますね、最近は。なんかこう、なんて言うんだろう、大丈夫かな、私は結構最近はどういう意味かなっていうのを考えますね。よくこの人とこの音出る、この人ととか、このこことこここことか、この人とかものとかと、何、どういう意味が出会ったのかなっていうのは毎回考えますよ。全部ご縁ですからね、人生。私はご縁を大切に生きてるので、そうだから、こうやって思ったらもうそういうことですよね、神様って思いながら過ごしてます。だから全部神様のせいにしてますよ、私は。すごい都合がいいよ、もう本当に。急に人生イージーモードになるから、ぜひみんな、なんか悩んでる方いたらやってみて。何か意味がありますあります。私がチームメイトに入った、あれ、これなんだっけ、私がチームメイトに入ったのも、私がチームメイトに入ったの、あの時期にチームメイトに、おっとっと入ったのも、そうだし、2002年4月3日に生まれたのもそうだし、私本当ね16ぐらいまでに、なんかポットをちょっと待ってたんだろうね。そう、こうね、テーブル拭いた時に手が滑っちゃって、でテーブルの上に倒して、その時に縁がちょっと割れちゃったよっていうね、縁がちょっと割れてしまってしまいましたっていうのは、その先輩がね言ってるらしいんだけど、その謝るっていうのをせず、謝るというのをせず、すごいね、なんかもう劣化ですからねみたいな、劣化ですよ、先輩違いますよって言って変わるぐらいなんですけど、
そうですごいね苦手だなって言ってるんですけど、でもあんたそれはそういう人も世の中に、なんか初めてねこういう人と、なんか周りにね、私たちの地元は結構もう本当にいい人ばっかりで、そう同級生もねもう本当にみんな仲良くていい人ばっかりだったんですよ。そうだからもう恵まれすぎてたっていうのもあるけど、すごい初めて出会ったから、初めて出会ったばいって言ってたんですけど、まああんたそれは多分そういう人もいるよっていうのを教えるために出会ったんだと思うから、まあ今のうちこういう人もいるよっていうのをね経験しときなって言って、確かにそうやなって言って、そうそう、これからですからね、うちらの世代みんな頑張ってますよ、0202のみんな、大学1年生だったり就職したり、これなんだっけ、あそうだやってますけど、今日何日だ、12月9、でもどこでどういうご縁があるか本当に分かんないからね、私は本当に苦手だとしても苦手だなって思っちゃったりとかしても、まあそういう、なんでどういう意味があって出会ったのかを考えちゃいます。そうそう、何でも話せる、何でも聞いてくれる友人が言うことでしょ、そういうことですね、本当にそう、人生の一周目って本当に思うよ、自分でも思うびっくりするもんね、たまに私人生何周目っつって思うけど、そういうことなんだよ。うん、頑張ってるよね、みんな。だって生きてるだけで勝ち組でしょ。って思うからね、本当に思う。社会人1年目でいろいろ強すぎて内地の頃に見せたんでやりたかった。本当ですかとか言って、こんな人だけど大丈夫か。ありがとうございます。エルガーの愛の挨拶、マジでちょっと待って、急に来るやん、ありがとうエドワード・エルガー？エドワード・エルガーって有名だよね。ワンチャン、ちょっと待って、一回聞いてみるわ。
ん、なんか落ちちゃった。あー違うわ、なんかね、あるのよ、タタタタラッタってやつっていう、なんかその鼻歌でのやつ結構試したけど、いろんなのね。だけど全然出てこない。うん、残念無念、また来年。生きてるだけで丸儲けって私みたいな、いや本当にそう、本当にそうなの。あと何分？あと、あ、あとか。うん、チャンチャンチャチャラチャチャチャラララ、うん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 、チャンチャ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 ンってやつで、本当でもね、何でも話せたり何でも聞いてくれたりとか、それこそ何でもない話を永遠にできる友達ってすごい貴重ですよね。本当に本当にね、本当に恵まれてる私は。本当に友達、いや友達がね、みんな神なのよ。みんなおもろいし、みんな可愛いし、みんないい人で、そう、そういうのもあったからね、衝撃を受けたんではなかろうか多分宮崎はいい人に囲まれ、いい人、いい人で育ってきたので、ね、まあちょっと、まあなんて言うんでしょうね、一般常識とかからちょっとずれたってなると、ちょっとびっくりしたんではないでしょうか。ファイト宮崎。本当エイトメンバーに巡り会えたのは本当にすごい。本当にね、ありがとう。私の一生の宝だと思います、本当に。うん、本当にそう思う。本当に家の中いろんな人いるからね、いろんな人いるよね、まあ、いるのよ、いなきゃいけないのよ、逆にいなきゃね、普通のなんて言うんだろう、まあ仲いい人とかっていうね、まあ、ありがたみを感じることができない。本当にでもチームエイトに出会えたのは本当にすごいと思うし、すごいというか、チームメイトに一生を注いでくれって言われてる気分、私は。そう、それはそうそうそう、
本当にね、それは思いましたね。だって私あれですよ、私そのオーディションの時に、オーディションに受かったって、うオーディションに受かって、オーディションが終わった後すぐにね、面談というか、パパとあと私でもなんか最後の面談って聞かされてたから、最終審査、親とこうこのあの事務所側との相性とかかな、相性とかそのなんか どういう人かっていうの見るのかなとか思ってたら、なんか受かっちゃってたっぽくてびっくりしてる。そうで受かっ、まあでも受かったのは知ってたかな、知ってたわ。受かった時に知ったんですよ、そのエイトと同じ誕生日っていうのは。でそうで、あのスタッフさんというか、まあ選んでくださった方々もそこで初めて、あ、エイトと誕生日同じなんですかってなったんですよ。そうだからほんとね、びっくりだよね。ってなったよね、さすがに。だって誕生日同じ人と巡り合うってさ、なかなかないじゃん、人生の中で。そう、タオちゃんも、だからタオちゃんもびっくりしましたね、私。誕生日同じ人がいるんやって、こんな近くにと思って。すごいびっくりしたの覚えてます。そうそう。誕生日一緒とかさ、誕生日近いとかだってすごいご縁とかを感じてるね。さらに。よし。そこでいろいろ足りなくなった人、逆にどんな人がいたのよ逆にどんな人がいたのよ。ミスが HK のオーディション間に合わせたら、この出会いなかった可能性もあるのかな。まあ多分間に合わせなかったんじゃない、そういうことだと思うよ。だって1日前に終わる、普通すごい。募集1日前に終わってたんですよ、私が調べた。でダメ元で送ろうかなとかも考えたけど、いやつまあ来年でいっかみたいなって思ったのよ、その時。だからそういう運命なんですよ、ちゃんとなってるのよ。あと何パー、あと100や、あ、もう100や、すんごっ。ようできてはるわ、人生というものはようできてますから、もうようできてんねんって。え、ちょっと待ってちょっと待ってね、もうちょっとだけちょっといじらせていただいて、ちょっとね、夢見るチェックが入ります。はにゃん、またどこだ、これか。オッケー。そういうこと、すべてに縁があるんです。そう、本当に全部です。だから8に入ったことも、8に入ったこともそうですし、夢見る始めたこともそうですし、佐賀県、なんならもうあれだよね、私が佐賀に引っ越してこなかったらここにいないですからね、多分。私もともと福岡にいたので、
は。よし、ちょっと待って。夢見るね、本当に全部私がもう本当、私がもうこの本を買ったことも、それこそ舞台に出るようになったことも、全てが映ってるな。ちょっと待っていい？さあ、そうそう、そういう、そういうもんだよね、そういうもん。まあでも頑張れないときは頑張れないよね。どうしても頑張れないときって頑張れないよね。それはもう諦めてる、いつも。諦めるか、諦めるというか、まあ諦めると言いつつやらないと気が済まないのでやるんですけど、私はでもね、元気になるような動画とかを見て、動画とか本、それこそこの前ね、すごい思えたのは、頑張ろうって思えたのはね、どこ行ったかな、なんか YouTuber の皆さん、 YouTuber の皆さんが大丈夫って言ってる動画、大丈夫って、大丈夫だよとか頑張ってって言ってる動画がTikTok にあるんですよ。すごいこれ好きで、そうそう、これにすごい救われてます。本当、でも大丈夫って一言ってすごいよね。そう、困ってたら大丈夫って言うとね、無理な時は無理ですからね。私はもう最近なんか低、なんて、なんて言うんですかね、低気圧症っていうのかな、なんて言うんだっけな、低気圧ですっごいんですよ最近。気象病っていうのかな、
低気圧だと全然体が動かなくて、体が動かないというか、なんて言うんだろう、体というよりなんか血が全然巡ってない感じ。そう、私腰痛になったりしますね、よく。低気圧の時もほんと死んでるんです。そう、だから昨日とかもやばかった。昨日ね、爆弾低気圧だったんですよ、確か。もうあの頭痛用の低気圧のこれがあるんですよ、なんか見れるやつが。頭痛るっていうアプリで。そう、ちょっと頭痛つらいよって方はちょっとぜひ見てみてください。今日、今は、今プラスな、違うな。今マイナスか。明日のね、明日の9時から3時ぐらいまでがまた4点、マイナス 4.5 なんでもう終わりますね、多分。そう。とか、いやー。でも福岡がどうかだよね、これは。福岡とか、どうだろう。12日後爆弾低気圧になってる。ピエン。そうそう、そう、低気圧ってね、全然違うんですよ。腰痛がひどくなるって本当、ほんまにそう。腰痛になるのよ、低血になったら。あとなんか熱、自分熱があるんじゃないかってぐらい体が重くなる。そうなのよ、そうなのよ。だから本当ね、なんか彼女さんとか奥さんとかいたらね、結構女性は低血症の方多いんで、低気圧の時、低気圧ってどうなるか把握しといた方がいいと。ってくれ、ほんとに。チカッパはでも、多分アドレナリンで大丈夫だと思います。全然、なんか余裕のよっちゃんで、そのアドレナリンが出たら余裕のよっちゃんなんですけど。でもちょっときつくはあるよね。そう。だから、低気圧でやられるメンバーは結構いますよ。結構いる。だから大変。これは。で、ちょっと一旦夢見るに。で、スマホで送って、こっちでブーンします。オーケー。やる気スイッチが押されるまでやるな、無理しないタイプ。私も分かんない。やる気スイッチがオンなのかオフなのかが分かんないけど、オフになったらもうオフですね、私。本当に。永遠にオフ。オフというか、オフとオンの時の差が激しいかも。だからオフの時は、多分大体一日中お休みとかで、でも低気圧とかで、だったり、ちょっと今日はなんか動こうとかあんまり思わない日かな。ずーっと家の中で、ずーっと、それこそ家の中というか、もはやベッドの上から動けなかった。でもベッドの上にずっといるとね、ダメって言うんで、ちょっと起きて
着替えて、でうち晴れた日はなんかちょっとパソコンを持ってカフェ巡りっていうかカフェに行ったりとか、カフェじゃなくても普通にスタバ行ったりとかして、スマホじゃないでパソコンいじってそこで編集してます。だからね、それで自分でやる気スイッチを入れる感じ。やっぱスタバにさパソコン持って行ったらはかどるじゃん、100画ではかどるやん。お風呂でも入ってのんびりしましょう。そうお風呂もね最近ねちゃんとなんて言うんだろう、ちゃんと湯船に浸かるんですよ最近はね。そうもうせっかちだからお湯をねこうおなんかなんて言うんだろう、お湯最近さもうお湯が出るまでさ長いじゃないですか、あれが超嫌で、そうそう、もうあれどうにかしてほしいそうあれどうにかしてほしい。まあね、こもってるよりはまあコーヒー代かけてでも見た方がいいかなって。結構自分でテンション上げるのことをできるようになってきたかもしれない最近は。スタバって Mac の PC じゃないと厳しいか。そう自分でテンション上げて、だから食べたいものを食べたり、それこそ着たい服を着たり。でも私あんまり買い物で発散したくない、だってお金なくなるじゃん普通に。そうだから嫌なんだけど、そうそう買い物というよりはそのいろんな景色というか、ちょっとおしゃれなカフェにずっと入り浸ったり、あとね図書館とか行ってみたいですね。私そうカフェ併設の図書館とかすごいね好きなんですよ。ブラックカフェ併設の図書館だったり、でもやっぱスタバかな。スタバってさなんだっけ、コンセントあるからいいんだよね。コンセントあったらパソコンできるからさ最高。でもさやっぱスタバってさ高いじゃんって、まあ高いのもあるけど、そうだからもはやそのちょっと大型のなんかショッピングモールとか行ったらさなんかフードコートみたいなのあるじゃないですか。そのフードコートにずっと一日中いるのも好きなんですよね私。なんかいろんなところ行って、しかもね最近歩くんですよよく。そうなんかまあ歩いたら電車代もさ浮くしさ、運動にもなるし、あと私歩きながらゆっくりマカエンとサウシーを聞くのがすごい好きなんですよ。マカロニえんぴつさんとサウシードックさんっていう、まあ、アーティストさんがいるんですけど、そうの方々の曲を聴きながらゆっくり歩いてどっか行って、でフードコートかなんかに行って、でなんかそこのフードコートの中で食べたいなーとか飲みたいなーって思って、まあ食べるっていう言うのはあれですけど、飲みたいなーとかって思ったものをちょっと頼んでみたり、地元の高校生の騒がしい感じがいいよね。もう最高だよね。わかるわかる。
地元の高校生とかってさ、割とフードコートに入り浸るじゃん。もうなんか高校生、高校生、高校生みたいな。そうそう。で、めちゃめちゃいるけどさ、すごいなんか青春だなって思いながら、その時間大事にしろよって思いながら、見てます見てはない思いながら、そう思ってますね、いつも。アウトレットとかも確かにね、私トスアウトレットと福岡アウトレットしか行ったことないからさ、なんかさ、いろんなとアウトレット行ってみたいな。私逆にトス以外あんまないかと思ってた、もはや。うん、まあそんなないんですけど、九州もそうですね、うん、九州もめっちゃあるってわけじゃないから、みんなトスに行くことが多い、ね、トスアウトレットに行ってきたよとか、違う県の友達がトスアウトレット行ってきたよみたいなとか、そうそうそうとかあるんで、だから長崎の友達がトスアウトレット行ってきたぜみたいな。そうだから、もう本当うちらはトスか福岡って感じだから。海ね、海いいよね。けどさ、海そう、海もいいのよね。けどさ、海って意外とさ、あの地形のなんていうんだろう、地形の末端まで行かなきゃいけないからさそう、だから相当海沿いにこう、将来でもね、なんか海沿いというか、なんていうんだろう、その災害がない程度の海沿いに住んで、お気に入りの海見つけたいなとか思う本当にね、海大好きなんですよ私。あ、道の駅巡りね、確かに楽しいよね。すごい、そう、海とか水が好きなんですよ。水とか海とか、そうだから、そうそう。でもなんか一人で行くのもあれだし、そう、もうみんななんか上京してるからさ、みんなと会おうにも会えないからさ、結局のところさ、やっぱさ、吉田と宇多田になるんだよねいっつもそう、本当に吉田となんかどっか行きたいな、宇多田と吉田会いてっかなみたいな感じなのよ最近。ほんと仲良すぎておもろいよね、なんか笑けてくる、ほんとに笑けてくるよね。そう、ほんと一面、なんかもう一面の中の一面ですね。一面は結構いるのよ、なんかもうヒカルンとかもずっと一緒にいるし、サヤリンもずっと一緒にいるしみたいな。だけども本当一面の中の一面って感じ。結局夢見る、なんかもうもはや二人からしても結局夢見るみたいな。だから宇多田とかもここ八か、ここ行きたいんだよねっていう言い方をしてくるので、宇多田はそうで、行かないって言って、行こうよって言って、そうそう、でいつ空いてるよ、もはやもう明日空いてるよとか、あ、じゃあ明日行こうよとか、本当にそんな感じです。ヒカルン気が強い、気は強くないね、気が強い、うん、気は強くないかな。気が強いってどんな感じだっけ。よくわかんないもん、もはや。気が強い言うけどさ、気が強いって何って思うよね。気性が激しく簡単に屈しない強気な性格の持ち主のことで、違います、全然違います。なんなら弱いと思う、あの子は。あの子は弱いと思うけど、でもしっかり、根がしっかりしてる、
から気が強くとか見えるんじゃないかな。表沙汰ではそういう、まあね、気が強いそうって思うかもしれないけど、すごい繊細な子で繊細な子でガラスのハートだったりするので、いい子ですよ。本当にいい子、本当にいい子しかいないんだよ。すごい。でも気が強いにもタイプがあるって。私の方が気が強いかもしれない。涙もろくもない。けど本当に嫌だって思ったことは多分涙がバーって溢れちゃうタイプだと思う。本当にきついって思ってる。本当に無理だって。本当に本当に嫌だって思った時はそうだと思うよ。なるタイプだと思ってた。ああ違うね。そうそうそう。ひかはね、すごいすっごい仲いいんですよ。同い年組が。同い年組がというか、同い年組がその夢見る3人と、あとひかと京香なのね。で5人がもうめちゃめちゃ仲良くて、いつも一緒にいるのよ。そうで、そういう多分いつも一緒にいるようなとこだったらちょっと甘えてくれたりとかしますけど、大人っぽいのは大人っぽいかな。大人、よくわかんないな。って思います。ティンがどこまでも自由っていうイメージは合ってる。あ、合ってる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 、それ合ってる、それ合ってるから大丈夫。まあ、どこまでもというか、まあ自由っちゃ自由だね。うん、25分かってことは今どんぐらいした。おめでさん、とこありがとう、ありがとう。ミーツさん、レインボースターありがとうございます。ほんでほんで、ペンライトありがとうございます。そしてしゅんごさん、雪の結晶ありがとうございます。充電充電。まだ1時間半ぐらいか。ちょっと待ってね。ちょっと刺します。よいしょ。そうなんですよね。まあまあ、いろんな人がいるということで。霊感が強いの、わかんない。わかんないな。
金縛りはないですね。霊感より、まあでも私ね、仏目がずっとちっちゃくよくあるの。ここにわかる？仏目ってわかる？仏眼？仏眼なんちゃらみたいな、なんか手相があるらしい。仏眼なんちゃら。ここにね、目みたいな、見えないか。目みたいのがある。そう、これあると結構えぐいやし、なんかその見えるとかではない、さすがに見えたくはないよね。だってさ、怖くない怖くないとかって、けど空気は感じることが多いかな。そう、あ、ここダメだ、ここダメだなとかはしますけど、でも多分基本的に第六感結構得意だと思う。人の思ってることとかが割と分かる。そうなのよ。そう、なんか仏の目って書くやつなんだけど、ここにさ、親指にさ、分かる？分かんない？なんかピンなんだけど、これピンなんだけど、ここにこうやって目があるの。ここに目があるの。これはやばいらしいけど、まあで、ちっちゃい頃はね、両手にあったの。あ、でもこっちまだありますね、若干うん、私に見えずしている。あのね、ハツカのお姉ちゃんが見えるのよ、確か。そう、でもなんか見える人は見える人で、なんかそれが当たり前になってるっぽくて、あ、なんかいるよみたいなそういうテンションで言ってくるらしい。だからもう20日はなんか言わないでって言ってるらしい。まあ、そりゃそうだよねそりゃそうだよね。だって、あ、いるよとか、後ろ、え、横いるよとか言われてもさ、えーってなるよね。今度がスルインドイン、すごい得意だと思います。どちらかというと、その霊というよりは、霊というよりは第六感の方かなが発達してる気がする。てか勘がいいのかな、わかんないけどさ、勘がいいというかそういうのを感じ取ることが得意です、私は多分。そう、それはもう本当に近年こう把握してきたというか。そう、だからもう人を思ってることがもうすごい見え、なんかすごい感じ取れちゃうから、いろんなことを考えちゃうんですよね。そうそう、 AKB さんのオーディション受けるか迷ってます。迷ったら負けやで、受けてみ。待ってますよ。一緒に踊りましょう。受けない後悔より受けてからの後悔。ぜひ待ってます。受けてみてください。受けないとチャンスはないからね。自分の人生どうなるか分かんないから、本当に。後悔する前に行きましょう。ほんとね、次いつあるか分かんないし、から分かんないしね。ほんとだよ。私は一旦
パソコンをあのスリープさせるよ。まあね、しっくり受けて、まあ受けたらね、受かっても受からなかったも挑戦したっていうことが残るし、挑戦してなんていうんだろう、挑戦してダメだったとしても、それはご縁、そこにはご縁がなかったってだけで、他にね頑張ればまた違う道も開けるかもしれないしっていうね。まあ受けなかったらそれもないから、そうだから後悔ないように生きてくれ。生きるよ。受かってからはでも本当にそのなんていうんだろうね、普段こう普通に学校行って、普通に大学行って、普通に就職してっていういうのいう生活では経験ができないことがいっぱいありますから、すごいね、そういう面ではすごいおすすめですよ。うん、本当におすすめだよ。待ってますので、みんなで来てください。初見です。ほんま？ま、迷ってることは皆さんしましょう。まあね、いたたた迷ってたら過ぎちゃうこともありますから。もちろん迷うこともあるし、私もねすごい優柔不断なんですごい迷うんですけど、そういう時はもう本当にいろんな人に相談してる。なんならもう運でじゃんけんで決めたり、そうとか、あとは親友にどっちがいいと思うと聞いたり、そう、やってます。ほんと巡り合わせってありますからね。ほんとにいつ出会った人と、いつ、なんて言うんだろう、いつ出会った人と、どう、将来つながるかもわかんないですからね。うん、本当に大切です。確かに今日内容濃いね。練り飴でも食べて、練り飴でも食べてちょっと釣り合いよくしようかな。でも今の時間練り飴でベタベタしたくないな。チョコレートでも食べようか。ルイボスティーはね、あるよ、ここに。例えば、友達が応援しを受けたいって言ったらどう？もう全力で応援するし、アドバイスもする。うん。けど、まあ、どういう理由で受けたいのかも聞くし、その、他にやりたいこと
もあるとあるありたすあるありそうだったらそれも引くしって思いますね。そう。ね。オーディションを受けるっていう選択、まあ、あのオーディションを後悔しないように受けるっていうのも選択肢ですし、オーディションを受けて受かった時に困るというか、受かってでね、アイドルするけどやっぱ将来が心配だなとかっていうのがあって、こうやっぱこのやりたいこと、例えばその美容系を頑張るとか、そう医療の仕事に就きたいからやっぱそっちを優先して頑張ってみようかなとかっていうのがあるなら、そっちを全力で頑張ってもいいし、でもねオーディションとかってね本当にあそこで受けとけばまた違ってたかもしれないっていうやつがあるから、ぜひ来てください。エザリサとしてはエイトに入ってよかったって加入したみんなが思ってくれること、いやエイトは入ってよかったって思わない人はいないでしょ。うん、私はそう思うし、世界一のチームだと思うし、本当にもう永遠食べんやんつってね、9月17日まで。実はあのオーディション受けてましたって話聞くもんね。サイレントディムーンさん、ハートありがとうございます。夢見るで何の企画しようかな。夢見るはね、でも私すごい好きというか、夢見るはすごい楽しいんですけどうちらはまあ YouTube でたくさん知名度を上げたいなっていうのも一個はあるし、 YouTube でその私普通にコムドットさんをすごい尊敬してるというか、尊敬してたりとかスカイピースさんとかも尊敬してるんですけど、そういう動画に、あ、嘘でしょ、そう動画にね、そう AKB にいる期間の青春のひとときを動画に残したいなーっていうのもあって始めたんですよ。だから青春記録日記みたいな感じですね。そうそういうイメージというか、そういうわけもあるんです。チーム4で夢見る3人揃うじゃないですか。まあ揃うけど、揃ったところであんま変わんないですけどね。そう
拾ったところでっていうのはあるけど、まあ普段と変わんないと思いますが、これからも夢見るお願いします。ちょっとなんか髪に青入ってるように見える。見えない、この辺青色が入ってるように見える。そう、たくさん動画を出したいのよ、うちらも。けど YouTube が本職じゃないから、その編集に命をかけて、まあ編集ももうすごい頑張って編集もちゃんと楽しくやってますけど、それ以上にアイドルっていうのがあるので、そっちを優先させなきゃいけないので、そう、そっちの練習をしたりとかしてると割と編集の時間が短くなってきてっていうのがあるので、そう頑張っていきたいなとは思うけど、あとね、そう、あともうちょっと連携をうまくしていきたい。そうそうそう、スタッフさんとの連携をうまくしていけたらもっとスムーズになるんではないかと思う。でも編集は自分でしたいかな、私は。なんかな、いや、なんか違うんで、うちらのチャンネルは違うんだよなとか思いたくないから、自分らでして納得したものを出し、しか出したくないから、そう、編集は、もしその編集をしてくださる方いますけどみたいなやつもあったとしても、自分でやりたいですって言うかな。テーマの曲が大食いとかドッキリとか心理系ですかね。そうでもね、なんか撮る分はもう全部結構撮ってるんですよ。もうだから私も、そう、私ね、2月の3日から6日まで舞台に出させていただくんですよ。そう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 。の、その舞台の稽古とかも始まるので、たくさんその、ね、撮るだけ撮って、合間に編集してっていうのをやりたいんだけど。だからそう、だから周年公演が終わったのも結構でかいですね、私の中で。そう、あれは本当に結構大変で。結構大変なの。あれはすごく結構大変なのだね。あれが終わったのはすごいでかくて、自分的に、自分、うちらの中では。あれ終わったからちょっと編集頑張ろうって言って。そう、まああの、福岡でね、ちかっぱ祭りっていうのが12月12日にありまして、そう。で、12月12日にありますので、ぜひ皆さん。来る方は楽しみましょうって感じなんだけど、まあそれもありますけど、まあ、それもね結構大変なんですけど、まあ、イベントとかもありますからね、大変ですけれども、そう、合間を縫ってたくさんやっていきたいので、あとはもう連携はもうどうにかして、ちょっと連携もね、ちょっともうちょっと連携をうまくやっていきたいですっていうのも相談したので、はい、うまくやっていきたいです。サンリオのイベントぜひ、本当におすすめ、本当におすすめ。
もうめっちゃ見てほしいめっちゃ見てほしいので、サンリオのイベントぜひ配信をねご覧ください。お願いします。どうもどうも、すごいと思う。すごいってなりそう。そうなので、ぜひ是非是非って言っても、サンリオのね、サンリオさんのイベントがあるんですよ。是非来てください、来てください、見てください。好きなキャラクター、おお、びっくりした、びっくりした。私最近 LINE がおかしい、スマホもおかしいな。ピエン企画ね、企画が命なんだけど、それもそうなんだけど、YouTube はね、サムネが命かも。結構私もサムネとタイトルで引き寄せられて見ることがある。でそっからはもう企画の力ですよね。その企画の力もあるから、うん、あとはもう本当面白かったら1時間でも見るし、私コムドットさんの動画結構1時間あったりとか40分あったりとかするんですけど、余裕で見ちゃうよね、面白いから。そう、他の YouTuber さんも結構1時間とか30分普通にあったり1時間ぐらいあったりとかするんですけど、全然見れちゃうもんね。だからほんとうちらが面白く、編集もそうだね、全部ですね、全部がうまくできていて戦略もうまくいってる方々が伸びてるのよ。だから YouTube と TikTok がをこう YouTube と TikTok でバズるじゃない、 YouTube と TikTok うまく使っていけば多分大丈夫なの。そう、 YSP 横浜戸塚って何、誰だ、分かんないな。全然分かんない。横浜勢が好き。横浜勢おもろいよ。なんか売れる気ないところがおもろいすっごい、なんかだって6日前の動画なんか報告バナナ食べてみたですからね。そう、その1個前は日本一の美容院髪セット対決みたいな。あ、でもこれオーシャン東京ねさんのやつだね。でその前が2ヶ月前のがおもろいね。もうタコパって書いてるやつだけ面白いな。バイクね、まあ、それぞれね人気のチャンネルがありますからね。私はもうネタ系とかしか見ないな。すごい、だからスカイピースさんとかほんとそういうの、めっちゃ乾燥する。
お花の子、花子さん、レインボースターありがとう。めっちゃ乾燥するんだけど。冬は乾燥するから苦手だ。冬嫌ではないけど、すごい好きですけどね。すごい好きだし、すごい好きだしさ、好きなんだけども、ね、ハンドクリームは手ですね。え？ねって。ハンドクリームはね、ハニーチ使ってます。まあ手もまあ乾燥するけど、手はね、あんまりやんないかも。なんかベタベタするのが嫌で。そう、私本当にスマホずっと触ってる、ずっとというかずっとあの動画見たりとか、こう SNS やったりとかしてるんで、ずっとやっぱ手がベタベタだとスマホもベタベタになってさ、画面もベタベタになるじゃん。こうやって拭かなきゃいけなくなるから、それはちょっと嫌で。そう、あんまりハンドクリームはやんないですね。でもね、舞台の時は やってたかな。まあ、スマホ触んないし、あとなんか塗ってもね、乾燥した舞台の時は。だから本当にずっとね、もうあの舞台袖にハンドクリームを置いてこうやってやって、しかもあの香りもめっちゃいいから、気分を上げて、それで気分を上げて、そう言ってましたね。そうそう、もうすっごいいい香りだから、チャケにもさ、もうニューティニューティとかで、そうそうそう、めちゃめちゃいい匂いするんです。めっちゃ乾燥する。そんな感じかな。寝る前は、あ、でもね、加湿器じゃ足んないんだよね、私。パナソニックじゃん、なんかそんな感じのやつの。さ、ガチのでっかい加湿器あるんだけどさ、全然乾くのよ。だから、なんなら、あの、お湯？ホテルとかはね、もうね、加湿器じゃ回ん、ホテルってやばいじゃん。そう。ホテルってやばいからさ、もうあのね、なんだっけ、
湯船に熱い熱湯をためて寝ますね。そう、熱湯をためてさ、で、あの窓全開で寝ます。どうぞ。でもマスクして寝るからそんなに、まあ、加湿器つけたら寒いじゃん。なんか昨日聞いたことあると加湿器ね、置いてるのよ。置いてるけど加湿器じゃ間に合わなくて。そう、浴室の扉開けてね、ガンガンにあの湿気の中寝ますね。でもそんぐらいがちょうどいい。おっ、ボッケリーニミニュエット、メヌエットか。ボッケリーニのメヌエット、あ、これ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 、すごい。ちょっと聞こえちゃうかな。これがね、これのなんかピアノ版じゃないんだけど、なんかオーケストラみたいなやつがさ、永遠に掃除時間に流れてたんだよ。うわー、すごいな。管楽器のやつかな。これがずーっと掃除時間に流してたのよ、小学校の。これこれ、クラシックのあれに入れたよ、ありがとう。ビンゴビンゴビンゴ。はい、じゃあ終わろうかな。今何時だ？でもね、明日はね、何にもないからね、もうちょっとゆっくりしていいんだよね、正直。そう、うちの学校はコンドルは飛んでいくだった。何するコントローラーと飛んでいくって。ムジカピッコリーノさんのやつあるよ、好きだったな。ムジカピッコリーノ、これ掃除時間流れてたん。ガチ？かっけ。ガチですか？これ流れてたんやん。めっちゃおもろいやん。でも学校によってね、違うのおもろいよね。なんかでも佐賀県の学校はね、流れてなかったんだよね、確か。ちょっとあの調べてみて。すごいガチってなるから。面白い。でも確かに楽しく掃除できそうだね。
コンドルは飛んでいくっていう調べたら出てくるよ。青森の小学校の下校ミュージック新世界第4楽章でした。聞いたことあるぞ新世界。私新世界保存したかもパソコンに。ドボルザークのやつ。これ下校ミュージックおもろいね。うちら下校ミュージック何やってたっけな。でもね、あの福岡の学校はクラシックが鳴ってたのよ割と。朝の時間もクラシック、それこそ朝が流れてたんじゃないかな。流れてたり、朝が流れてたりとか、朝が流れてた気がするとか、なんか学校なんとか昼休みはなんか鳴ってた気もするんだよな。鳴ってなかったか。いやー鳴ってたかな。なんか鳴ってた気もしなくもなくもないけどね、全然覚えてないの。でも掃除時間のあれはめっちゃ覚えてるの。あとね、2曲流してたんだけど、あともう1個がね、シンコペーテッドクロックっていう、チャラッチャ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 ラーってやつ。これも流れてた。これでもこれがあれだったかな。そう、ボケリーニのメヌエットって曲とシンコペーテッドクロックっていう曲があるのよ、クラシックに。そう、シンコペーテッドクロック2曲がずっとね繰り返しで流れてたかな。なんかいいタイミングで、日によって変わったかもしれない。確かに下校に合わなくないですか。そうだね、面白い。確かに、はよ帰れって言ってね、もう、音楽を通して言ってね。カッコカッコってやつか。あ、それそれです。それをずっと、それで聞きながら掃除してました。お昼の放送のリクエストコーナー楽しみでした。あ、でもね、それは、佐賀の方の学校はあった。で、しかも放送委員のね、まあ、各クラスに放送委員とか、まあ放送係みたいな放送委員がいるんですけど、そうに、あの、お願いって、え、これ今日かけてよって言って CD 持って行ったりとか、あと放送室にね、あの、普通に放送係の子が、仲いい子がもうずーっと放送係してて、で、これかけてよって言って、今日はなんとかなんとかのなんとかなんとかですって言ってカチッてかけるんだけど、そう、私放送室にね、あの、給食持って行ってました、いつも。そうそう、で、放送委員の子に、こう、
放送委員ってさ、放送室にいなきゃいけないから誰かが持っていかなきゃいけないのよ、給食を。そうだから、じゃあ今日誰々の分持っていくけん、もう一人誰々の分持っていく人おらんって言って、こう2人誰、なんかその 1日に2人か3人ぐらい放送室にねいんのよ、誰かしらが。放送室というか、その放送委員の人が3人ぐらいいるから、そのうちの1人とかそのうちの2人とかがずっとの給食じゃないのクラスの子が、給食の時間だったらもうあの誰かしらもお盆をこうやって持ってね放送室に行くみたいなありましたね、よく。そういう子いた、私そういう子でした。でもね、結構みんなね手が空いてたら持って行ってた、みんな結構。そうか、もうあの最初わかんなくなる、持っていくのがわかんなくなるから、最初誰々の持っていく場合って言って、あ、じゃあ私な誰々の持っていくねって言って、で持ってた。そう、結構みんな分担してやってた、お願いしますとか言って。そう、いい子ばっかりだったんで、本当に誠にいい子ばっかりでした。放送室にね、そう2人ぐらいいたんですよ確か。そうそう、牛乳飲めない子、牛乳飲んでた。いましたね、いました。うん、いたわ。私はでも逆に牛乳があんまり、なんて言うんだろう、そのなんかたくさん飲めなくて。そうだからね、小学校の頃は牛乳がたくさん飲めなくて、すっごい小学校というか小2ぐらいまで、本当に小3ぐらいまでか。そう、めちゃめちゃ飲めるわけじゃなくて、なんかあのよくわかんないけど胃もたれみたいになるのねそう、あんまりなんかこういっぱい飲みたいんだけど、もうあの胃がもう大丈夫って言ってくる感じ。そうで、ちょっと苦手だったんだけど、小4ぐらいからねすごい飲めるようになりました。そうそう、いや違うわ、うちって私小3の時までその牛乳とご飯を一緒に食べることができなくて、さすがにさなんか無理じゃん。で無理、その牛乳はもうデザート感覚だったのね私の中で。そうだから水筒を席まで持ってきて、でずっと水筒を飲み、最後水筒お茶流した後にデザートで牛乳って感じそうって感覚で飲んでましたね。そうでもね、小6までそれはそうだったかもしれない、よく考えたら。中学校までそうだったかもしれない。ご飯合わないですよね。そう、合わない、牛乳にご飯をかけて、ご飯に牛乳かなをかけて食べる人もなんかいたなぁ、なんか いました、なんか全部入れてなんか食べるみたいな、もうなんかマジでいたのよ、本当にいて。だからもう見るの無理でしたね、マジで何やってんのって言って夢で見てました本当に絶対合わないでしょって言いながら。パンと牛乳、パンの日は牛乳は必須。そう、私もパンあんま食べなかった、逆に。そう、パンもあの元々水分がなんて言うんだろう、足りてない方なんで。そう、水分が足りてないので、パンの時はマジで牛乳命がけで飲んでた。もういや、もう牛乳必須って感じ。うん、揚げパンはめっちゃ好きです。揚げパン出た日って最高だよね。あれは牛乳ないとダメだもん。
給食にご飯が出ない世代ってどういうこと？お昼ご、うん、白ご飯を持ってくってことか。揚げパンいいよね。揚げパンいいよね。揚げパンってさ、多分さ、すんごい手間なんだろうね。たまにしか出ないじゃん。でもあれ、たまにしか出ないのがちょうどよかったよね。揚げパン、そう、私もね、たまにね、パン屋さんとか見つけたらちょっと寄ってみる。そう、ココアパンっていうココア味のパン美味しかった。私何が好きだったっけな。でも本当にね、ココア揚げパンと、ココア揚げパン、きなこ揚げパン、あとなんか何があったっけな。でもね、きなこ揚げパンでしたね、ほぼきなこ揚げパン系。でも結構佐賀県のものが出るんですよ。まあ地方の給食だったらそうだと思うけど、だから割と佐賀の海苔をこう学生のみんなに食べてほしいって言って、海苔をいただいたので皆さん食べてくださいって言って、海苔をこんぐらいのちっちゃい海苔をね、一人一人もらったり、給食時間ね。あとはね、何やったっけな、あとはなんかゲソの唐揚げみたいなやつもありましたね。そう、皆さん佐賀イカが有名ですからね、堪能してくださいとか言ってとかありましたとかね。あとはお茶が有名だったりするので、なんか、あ、それこそ揚げパンになんかお茶の粉、お茶の粉みたいなのがまぶしてあって、なんか緑っぽい粉がバーってかかった、すごい美味しいお茶揚げパンってやつがあった。そう、お茶がちょっとかかった揚げパン。でもあれめっちゃ珍しかったからね、とりあえずじゃんけん合戦でしたね、みんなで。いや、揚げパンってでもじゃんけん合戦だよね。あとはもう本当にじゃんけん合戦といえばケーキケーキ、クリスマスケーキはもう確実に、そう、ローストチキンとかね、確実にじゃんけん、みんなで。佐賀牛は出てないと思う。ギョロッケ食べて美味しいよね。ギョロッケめっちゃ出てた。めっちゃ？たまに？たまにかな。ギョロッケ、あ、出てたわ。うん。佐賀の海苔はそう、ちょっといいやつです。抹茶パウダーかわかんない。お茶っ葉パウダーかな。抹茶というよりお茶っ葉みたいな感じ。ギョロッケっていうのはコロッケの、あのコロッケじゃないけど、そのお魚のさ、ミンチみたいなやつをこうミンチ店みたいにしたやつ。あとはね、何があったっけ。でもシシリアンライス出てたね、ずっとね。調子、あとクジラは全国出るか。美味しいよね、クジラの唐揚げ、竜田揚げとかめっちゃ好きでしたもん。すり身、そう、すり身のやつ、すり身の天ぷらみたいなやつ、ちょっとピリッとした、美味しいのでぜひ食べてみてください。シリアライスはね、給食で出るんですけど、めーちゃ美味しい、本当に美味しい。だからシシリアンライスで出た時もみんなテンション上げ上げでしたね。
エビシスープってなんだ。クジラの唐揚げね、最高だよね、美味しいよね。うん、でもなんか天野でテンション上がる給食って何だったっけな。あーでもね、いちごとか出た時ね、めっちゃ最高でしたね。テンションめっちゃ上がってました、いちご出た時。そうで、いちご食べれないって人もいたんですよ。だから食べれないのちょうだいよって言って、うん、九州で当たり前だけど全国であんまり出ないの。え、そうなの？クジラの唐揚げ、竜田揚げか。そうなんや、クジラのどうたらこうたらと。マカロニがアルファベットにした形のスープだよ。え、出てないかもしれない。スイカね、私スイカ食べれなかったからさ、友達にあげてたわ。あげてたっていうか、じゃんけんの方に戻してた。そう、なんかあげるよりはじゃんけんでみんなに平等にしましょうっていう学級だったから。そうそう、まあでも先生によりましたね。戻なんか無理だったらこう一旦戻してじゃんけんって人もいれば、その相手が承諾、相手がこういいよって言ってくれたら、いいよって言ってくれたら あげていいよっていう。けど相手が半分ならいいよって言ったら半分、半分あげて半分自分は食べましょうっていう感じっす。そうだったから、まああげたりもしてたしって感じ。逆にいちごとかはもらってましたね。いちごいる人とか言って、え、いるいるとか言って、すごい。そう、その辺はしっかりしてましたってことで、ランキング呼ぼっかな。私結構あのなんだっけな、なんかさ、大根とツナ、大根とツナのなんかマヨネーズがちょっとあえてあるサラダがすごい美味しかったのがイメージ。ミルメイクあるときは救いだった。ミルメイクあるときってさ、全然なくない？本当にマジで年に1回出るか出ないかじゃない？あれあれってあれあれ、そうそうそう、吉田くんは何してんの？ってことでランキングいきまーす。13位ユキヒラさん、12位カバキチさん、ミスターのは11位フロストさん、10位ベンチャーカイトさん、ミスターのは9位タラバガニーさん、8位シュンゴさん、7位ユキタンさん、6位 MT07 さん、5位ケンちゃんさん、4位オメイラさん、3位横吉さん、2位ジョックスノーさん、1位アヌネさんでした。はい、ということでちょっと待って、
ということでですね、ちょっと待って、ということで告知でーす。2月の3日から6日2022年の2月3日から6日まで、心が痛くなるスケッチ集気まずいっていう舞台に出演させていただきます。7作品のストレートプレイからなるオムニバスとなっており、オムニバスというのはそのちっちゃい、ま、小作品がこう7個あってっていう、その7個あるよっていう、違う作品がね7個あるよっていうオムニバスってやつになっておりまして、私はその中の3作品に出演します。はい、チケットはね12月の14から発売を予定しておりますので、14だから近っ端終わって2日後ですね、14から発売を予定をしておりまして、また詳細とチケットとかはね後日お知らせいたしますが、ぜひ2月の3日から6日開けておいてください。あとはあれだね、5日と6日は新現チームラストコンサートと新チームコンサートがあるので、まあぜひねそちらに行きたいなって方は3日4日に来ていただき、で5、6はそちらの方に帰っても全然大丈夫ですし、でもちょっと寂しくなるのでね、なんか推し出ないよみたいな方はね、でも本当に私出たい、だって絶対さ感動じゃん。でマリアちゃんもナナさんもねちょっと頑張ってるので私も頑張りたいと思います。劇場は国民共済コープホールスペースゼロさんにて行われまして、そうスペースゼロはマリアちゃんと千代さんが出てた前の舞台があってたので、ぜひまあ空いてる日にねぜひお越しください。14から発売です。それでは15,831人の皆さん本当にありがとうございました。バイバーイ。あ、YouTube やってます、夢見るって検索してください。ぜひチャンネル登録、ぜひというか絶対チャンネル登録をよろしくお願いします。それではバイミール、バイバーイ、おやすみ。